台風で死にかけた有名人2選。石川紀之。すでに十分危ないですが、さらに海に近づく紀之。あ、でかいなってきた。これやばそう。桐崎英二。待って、ちょっと何しとるんやんて。ほらやる。その後手にガラスが刺さった英二は病院に運ばれて緊急手術を行った。